トロッコ「小田原熱海間に京弁鉄道敷設の工事が始まったのは良平の八つの年だった良平は毎日村外れその工事を見物に行った工事をと言ったところがただトロッコで土を運搬するそれが面白さに見に行ったのであるトロッコの上には土工が2人土を積んだ後ろに佇たずんでいる。 トロッコは山を下るのだから人手を借りずに走ってくる煽るように車体が動いたり土工の斑点の裾がひらついたり細い線路がしなったり両平はそんな景色を眺めながら土工になりたいと思うことがあるせめては一度でも土工と一緒にトロッコへ乗りたいと思うこともあるトロッコは村外れの平地へ来ると自然とそこに止まってしまうと同時に土工たちは 身軽にトロッコを飛び降りるが早いかその線路の終点へ車の土をぶちまけるそれから今度はトロッコを押し押し元来た山の方へ上り始める良平はその時乗れないまでも押すことさえできたらと思うのであるある夕方それは2月の初旬だった良平は2つ下の弟や弟と同じ年の隣の子供と トロッコの置いてある村は泥だらけになったまま薄明るい中に並んでいるがそのほかはどこを見ても土こたちの姿は見えなかった三人の子供は恐る恐る一番端にあるトロッコを押したトロッコは三人の力が揃うと突然ゴロリと車輪を回した両兵はこの音にヒヤリとしたしかし二度目の車輪の音はもう彼を驚かさなかった ごろりごろりトロッコはそういう音とともに三人の手に押されながらそろそろ線路を登っていったそのうちにかれころ十軒ほど来ると線路の勾配が急になりだしたトロッコも三人の力ではいくら押しても動かなくなったどうかすれば車と一緒に押し戻されそうになることがある両兵はもういいと思ったから年下の二人に合図をしたさあ乗ろう彼らは一度に手を離すと トロッコの上へ飛び乗ったトロッコは最初おもむろにそれからみるみる勢いよく一息に線路を下り出したその途端に突き当たりの風景はたちまち両側へ分かれるようにずんずん目の前へ展開してくる両平は風に吹きつける日の暮れの風を感じながらほとんど有頂天になってしまったしかしトロッコは23分の後もう元の終点に止まっていた さあもう一度押すんじゃ。両平は年下の二人と一緒にまたトロッコを押し上げにかかったがまだ車輪も動かないうちに突然彼らの後ろには誰かの足音が聞こえ出したのみならずそれは聞こえ出したと思うと急にこういう怒鳴り声に変わった「この野郎誰に断ってトロッコに触った」そこには古い印番店に季節外れの麦わら棒をかぶった 背の高いいが佇んでいるそういう姿が目に入った時両平は年下の2人と一緒にもう56軒逃げ出していたそれぎり両平は使いの帰りに人気のない麹場のトロッコを見ても二度と乗ってみようと思ったことはないただその時の土工の姿は今でも両平の頭のどっかにはっきりした記憶を残している薄明かりの中にほのめいた小さな黄色の麦わら帽 しかしその記憶さえも年ごとに色彩は薄れるらしいその後10日余りたってから両兵はまたたった一人昼過ぎの工事場に佇みながらトロッコの来るのを眺めていたすると土を積んだトロッコのほかに枕木を積んだトロッコが一両これは本線に入るはずの太い線路を登ってきたこのトロッコを押しているのは二人とも若い男だった 亮平は彼らを見た時からなんだか親しみやすいような気がしたこの人たちならば叱られない彼はそう思いながらトロッコのそばへかけていったおじさん押してやろうかその中の一人島のシャツを着ている男はうつむきにトロッコを押したまま思ったとおり心よい返事をしたおう、押してくよ亮平は二人の間に入ると力いっぱい押し始めた 我はなかなな。かか力があるな他の一人、耳に巻きタバコを挟んだ男もこう良平を褒めてくれたそのうちに線路の勾配はだんだん楽になり始めたもう押なくてもいい良平は今にも言われるかと内心気がかりでならなかったが若い二人の渡航は前よりも腰を起こしたぎり黙々と車を押し続けていた良平はとうとうこらえきれずにおずおずこんなことを尋ねてみた いつまでも押していていいいいとも二人は同時に返事をした両兵は優しい人たちだと思った五六丁余り押し続けたら線路はもう一度急勾配になったそこには両側のみかん畑に黄色い実がいくつも火を受けている上り道の方がいいいつまでも押させてくれるから両兵はそんなことを考えながら全身でトロッコを押すようにした みかん畑の間を上り詰めると急に勾配は下りになった島のシャツを着ている男は良平に「やい乗れ」と言った良平はすぐに飛び乗ったトロッコは三人が乗り移ると同時にみかん畑の匂いをあおりながら下滑りに線路を走り出した「押すよりも乗る方がずっといい」良平は羽織に風をはらませながら当たり前のことを考えた「息に押すところが多ければ」 帰りりにままたたたた乗るところが多いそうもまた考えたりした竹藪のあるところへ来るとトロッコは静かに走るのをやめた三人はまた前のように重いトロッコを押し始めた竹藪はいつか雑木林になったつま先上がりのところどころには赤錆ビの線路も見えないほど落葉のたまっている場所もあったその道をやっと登りきったら今度は高い崖の向こうに広々と薄ら寒い 海が開けた。と同時に、良平の頭には、あまり遠く来すぎたことが急にはっきりと感じられた。3人はまたトロッコへ乗った。車は海を右にしながら、雑木の枝の下を走っていった。しかし、良平はさっきのように、面白い気持ちにはなれなかった。もう帰ってくれればいい。彼はそうも念じてみた。が、まあ、行くところまで行き着かなければ、 トロッコも彼らも帰れないことはもちろん彼にも分かりきっていたその次に車の止まったのは切り崩した山を背負っているわら屋根の茶店の前だった2人の土工はその店へ入ると血飲み号をおぶった神様のを相手に悠々と茶などを飲み始めた良平は一人イライラしながらトロッコの周りを回ってみたトロッコには頑丈な車台の板に跳ね返った泥が乾いていた しばしの後茶味噌を出てきなしに巻きたばを耳に挟んだ男はその時はもう挟んでいなかったがトロッコのそばにいる良平に新聞紙に包んだ駄菓子をくれた良平は冷淡にありがとうと言ったがすぐに冷淡にしては相手にすまないと思い直した彼はその冷淡さを取り繕うように包み菓子の一つを口へ入れた歌詞には新聞紙にあったらしい 石油の匂いが染みついていた三人はトロッコを押しながら緩い傾斜を登っていった良平は車に手をかけていても心は他のことを考えていたその坂を向こうへ下りきるとまた同じような茶店があった土工たちがその中に入ったあと良平はトロッコに腰をかけながら帰ることばかり気にしていた茶店の前は花の咲いた梅に 西日の光が消えか,かっているもう日が暮れる。彼はそう考えるとぼんやり腰掛けてもいられなかった。トロッコの車輪を蹴ってみたり、一人では動かないのを承知しながらうんうんそれを押してみたり、そんなことに気持ちを紛らせていた。ところが土工たちは出てくると、車の上の枕木に手をかけながら無造作に彼にこう言った。我はもう帰んな。俺たちは今日は向こう止まりだから。 あんまり帰りが遅くなると我のうちでも心配するずら。良平は一瞬間あっけに取られた。もうかれこれ暗くなること。去年の暮れ母と岩村まで来たが今日の道はその3、4倍あること。それを今からたった一人歩いて帰らなければならないこと。そういうことが一時に分かったのである。良平はほとんど泣きそうになった。が、 泣いても仕方がないと思った。泣いていてる場合ではないとも思った彼は若い2人の土工に取っ手つけたようなお辞儀をするとどんどん線路沿いに走り出した両兵はしばし無我夢中に線路のそばを走り続けたそのうちに懐の貸し包みが邪魔になることに気がついたからそれを道端へ放り出すついでに板造りもそこへ脱ぎ捨ててしまった すると薄い旅の裏へ直に小石が食い込んだが足だけははるかに軽くなった彼は左に海を感じながら急な坂道を駆け上った時々涙がこみ上げてくると自然に顔が歪んでくるそれは無理に我慢しても鼻だけは絶えずクークーなった竹や部のそばを駆け抜けると夕暮れのした日金山の空ももうホテりが消えかかっていた 良平はいよいよ気が気ではなかった雪と帰りと変わるせいか景色の違うのも不安だったすると今度は着物までも汗の濡れ通ったのが気になったからやはり必死にかけ続けたなり羽織を道端へ脱いで捨てたみかん畑へ来る頃には辺りは暗くなる一方だった命さえ助かれば良平はそう思いながら滑ってもつまずいても走っていった やっと遠い夕闇の中に村外れの麹場が見えた時良平はと思いに泣きたくなったしかしその時もべそは書いたがとうとう泣かずに駆け続けた彼の村へ入ってみるともう両側の家々には伝統の光が差し合っていた良平はその伝統の光に頭から汗の湯気の立つのが彼自身にもはっきり分かった井戸端に水を汲んでいる女衆や 畑から帰ってきた男衆は、良平があえぎあえ走るのを見ては、おい、どうしたねなどと声をかけた。が、彼は無言のまま、雑貨屋だの、床屋だの、明るい家の前を走りすぎた。彼の家の門口へ駆け込んだとき、良平はとうとう大声に、わっと泣き出さずにはいられなかった。その泣き声は彼の周りへ。 一時に父や母を集まらせた。ことに母はなんとか言いながら良平の体を抱えるようにしたが良平は手足をもがきながらすすり上げすすり上げ泣き続けたその声があまり激しかったせいか近所の女衆も34人薄暗い角口へ集まってきた父母はもちろんその人たちは口々に彼の泣く訳を尋ねた しかし彼は何と言われても泣き立てるより他に仕方がなかったあの遠い道を駆け通してきた今までの心細さを振り返るといくら大声に泣き続けても足りない気持ちに迫られながら良平は二十六の年妻子と一緒に東京へ出てきた今ではある雑誌社の二階に 後世の主筆を握っているが彼はどうかすると全然何の理由もないのにその時の彼を思い出すことがある全然何の理由もないのに人狼に疲れた彼の前には今でもやはりその時のように薄暗い藪や坂のある道が細々と一筋 断続している。